まず最初にですが、チャンネル登録よろしくお願いします。経済の話は複雑なため、見当違いや間違いも多いと思うのでそこんとこよろしくお願いします。あくまでもネットの情報なので。今日のテーマは、中国共産党崩壊、習近平 vs 江沢民の権力闘争、海溝集団のナンバー2暗殺。まず江沢民 vs 習近平という構図なんですけれども、そもそも中国共産党中央委員会総書記というのが、いわゆる中国でいうところの大統領みたいなもんですね。その第3代が江沢氏であり、胡錦涛。第5代が習近平なんですが、まだこの江沢民一派というのは、錦涛氏の一族も含む、江沢民一派 vs 習近平という構図で、中国の国内で壮絶な権力闘争を繰り広げてきました。この習近平氏は今の国家主席ですけど、虎もハエも叩くという、スローガンを打ち上げました。ちなみにハエというのが民間人、虎というのが共産党幹部なんですけど、これは反腐敗キャンペーンと言われていて、賄賂国家、買収国家になってしまって、今の中国を直していくという運動なんです。けれども社会的正義からというよりは、要するに権力闘争ですね。最近話題になっている、郭文輝さんという人がいまして、この彼は今腰つべで、いろんなことを暴露しています。もともと中国の資産家で、今は米国に亡命しています。例えば2018年12月9日という彼のインタビューが動画で残っていて、彼が言っていることというのは、江沢民一族が中国の全てを牛耳っている。江沢民一族が、様々な中国の利権をまだ抑えている、ということをはっきり言っています。この隠しは例えば、239名が死亡したマレーシア航空370便事件に関して、江沢民派が墜落させたとか、そういうことを言っていました。真相はわかりませんが、ただそういうことをしかねない、人たちだとは言えますね。さらに彼はハウェイ、北方工業集団、平安集団、アリババ等の企業は、江沢民派の軍事企業であって、幹部は分析を持つスパイであると、さらに産業スパイも含むスパイですと、はっきり言っています。この中で最近世界を大きく騒がしたのは、ファーウェイです。なんとなくあの名前がよく出てくる、中国医療ファーウェイの CFO の孟晩舟さんは、彼女がカナダで逮捕されました。その逮捕された彼女の身柄を確保するのに、中国政府はものすごい政治的なリソースを使って、彼女を助け出したという、一連の事件がありました。さらに1000人計画を公言した、スタンフォード大学の教授の張先生が暗殺されたんじゃないかと言われています。この1000人計画というのは、中国には世界中から、極めて優秀な人を集めて、育成していく技術者とか、エリートを育成しようという計画です。その計画自体がスパイ育成養成計画になっているんじゃないか、ということで米国の FBI とかが、1000人計画自体を調査していたりする状況にあります。米中新冷戦という言葉が、もうはっきりとメディア市場を賑わせるようになっていて、そもそも米中で今貿易戦争を超えた、軍事レベルでの摩擦が始まっています。米国はファーウェイの製品を排除する。特に国の機関部に使っているものは、絶対になくしていく、ということをはっきり言いました。ファイブアイズという米国を中心にした、イギリス、カナダ、ニュージーランドの諜報部隊、つまり各国のスパイ部隊があるんですけれども、FIVAS に呼びかけて、ファーウェイの機器を全部排除するようにという呼びかけを行いました。ドイツはちなみにファイブアイズではないんですが、欧州全体にもファーウェイをやめるべきっていうことをアメリカは言ったんですが、ドイツはファーウェイをやめないと言っています。それになんとイギリスもファーウェイをやめないという話をし始めていて、そのイギリスがあのファーウェイを使わないって言ってることに関しては、ちょっといろんな複雑な事情がありました。この新冷戦は産業レベルでの問題じゃなくて、要するにファーウェイ機器を入れていたら、ファーウェイが持っているスパイプログラムが、米国の情報を中国に横流ししているという風に、はっきりと米軍は言っています。そういう状態にあるのが米中新冷戦です。習近平 vs 江沢民派の中国の中での流れですけれども、2018年の北戴河会議という会議がありまして、中国のトップエリートたちが集まり、今後の方針を話し合う会議なんですが、ここで習近平の個人習崇拝がひどすぎるという批判が持ち上がっています。2015年に天津爆発事故というのがありまして、この天津爆発事故は、実派江沢民派のテロではないかという説を、唱える人たちがかなり多くいて、真相は明らかになっていませんが、ただの陰謀論というよりは、国際的なジャーナリストの人たちも、その政治的な摩擦が天津爆発事故に大きな影響を与えただろう、みたいなことはたくさん書いていました。そんなこんなの中で、最近大きく話題になったのが、もう一つ、海溝集団のナンバー2を暗殺したという話があったんですが、この海溝集団というのは、中国版のソフトバンクみたいなもので、とにかく多額の資金を、中国共産党から集めて世界中に投資しまくった新興財閥です。この海溝集団はなんと、ドイツ銀行の筆頭株主であったことがあるんです。あのドイツ銀行は株価が崩れてた頃ではあるんですけれども、それもある意味、ドイツ銀行を中国が助けてたという風に見るべきなんだと思います。
習近平の右腕である、この海溝集団ナンバー2の王権は、中国共産党から海溝集団に莫大な資金が流れていて、マネーロンダリングをして、それをポケットに入れたり、様々な事業の他の工作に、使っていたということを各分岐氏が暴露しちゃいました。スキャンダルは世界中で騒がれたことで、資金が止まり、海溝集団は今潰れかけています。このマネーロンダリングになんと、ドイツ銀行が絡んでいたという話を各分岐さんはしています。この数兆円を超える、マネーロンダリングをドイツ銀行たちがやっていたということはまだ、問題が解決していません。ドイツ銀行の財務状況がやばいということだけじゃなく、マネーロンダリングによって世界中から法律的に追及され、金融市場から撤退せざるを得ないことになる可能性がまだ残っています。この世界の汚職っていうのは、なんかもはや世界レベルで繋がっているし、繋がっている汚職が張り始めています。たまたまドイツ銀行が海溝集団に関与していて、たまたま金庫番の人間が、口封じで暗殺されたみたいな手口も重なっているんです。でもライブドア事件の時も同じだったんですね。ライブドアの金庫番だった人も亡くなりました。悪いことをして場合によって、トカゲの尻尾切りで失脚したり、本当に危ない場合は死ぬ人が出るという場合もあります。米国大使が語ったのが、中国の出した GDP 成長率など信頼できないと言ったそうです。経済状況を見るため、省内の鉄道貨物輸送量、銀行融資、残高電力、消費の推移を見ていますと、政府や省が出している統計は信用できません、とはっきり言いました。この3つの指標を元に作ったのが、李克強指数という数字があるんですが、近年経済アナリストとか専門家の中では、未だに使われている指標で、この李強指数で言うと近年、中国経済は発展していません。中国共産党が出す GDP 成長という数字は、未だに出てきますが、若干鈍ったとはいえ、成長していると、プロパガンダを打たれているので、李克強指数で見ると、中国経済は発展していないと、言われているそうです。さらに、この李克強指数の中に銀行融資残高というのが入っていて、つまり金融レベルで回っていませんということなんです。中国共産党崩壊の話をしましたが、崩壊する可能性が極めて高いと思います。私の意見は以上です。それではここまでご視聴していただきありがとうございました。